皆さんこんばんは。皆さんこんばんは。せーの、皆さんこんばんは。渡辺美里也です。伊藤純奈です。そんな台本だったか？いや、いいんじゃない？乃木坂46の猫舌ショールームが始まりました。よっ。タイトルもう言っちゃおうよ。ここでちょっともう省略してみない？いくよ、はい、せーの、できるかな乃木坂46。はい、本日 MC を担当いたします、渡辺美里也です。はい、そして私なんと5月以来ということでとんでもなくお久しぶりです。伊藤純奈です。やばくない？10ヶ月だって。すごい。どんだけ来てないの？なんで？わかんない、忙しかった。ああ、そっかそっかそっか。初めてショールームをご覧になる方はまず無料のアカウント登録をお願いいたします。右下のツイッターマークを押してどんどん拡散してこっちこっちということで今回作っていくのはこちらになります何ですかね。切り絵でランタンを作ろう。ランタンだよ。なんかじゃあランタン前も作った気がするんだけど。私もランタン。あれ一緒だよでも今日はこれ何このちっちゃいライト、ちっちゃいエッグライトを作っていきます。放送中にわからないところも出てくると思うので皆さんコメントで教えてください。いいよ。ということでこれから2時間頑張っていきましょう。よろしくお願いします。何これ取ったらつくんだ。さ、これさ取ったらさいいってなるやつじゃないよね。防犯ブザーこれ何にこれするの？これ分けんのか？ランプケースにやるのか？そういうことですよね、お姉さん。これですよね。ミリはこれまだつけなくていいんだよそっか分かった。これをまずデザインを考えましょう。だって春っぽいのがいいらしいよ。春っぽいの？うん。梅雨じゃダメ？梅雨じゃなんでだよだからこういうなんか参考のさ紙をさ出してくださってるんですよ。これまあこれでいいよねそういうことじゃない。春といえばお花ねそうだよね。あとなんだ？なんか可愛いのが順番からピンクって感じにしようかな。本当に春だからピンク、うん、でもさ、なんかミモザが最近好きなのじゃん。ミモザ、黄色でもいい。いいよね。黄色私は好きよ。じゃあミモザ系にする。今日ミモザにしようかな。じゃあ黄色系？じゃあピンクにするね。ピンク、いいすごいな。ありがとうございます。痛くないこれどうしたらいいの？好きな素材を自分好みに使えるよ。好きなランプケース差し込み上げます。でもさこれさこう立体的にしたらやりにくいよね。すごい。でも今このどうなるのかだけシミュレーションすればいいのか。でも立体的にしてもやれるんじゃない？だって切り絵を貼るだけでしょ。そうか。切り絵をまず作ればいいのか。切り絵？でも一回一緒に組み立てようよ。いいよ。どうやってやるの？
わかんない。分かった。あ、わかったんだ。来た来た来た、アナスターシャ。ジュンナ、どうしたの？どうしたのジュンナ？どうしたの？どうしたのジュンナ？ジュンナ、どうしたの？ジュンナ、ジュンナ、あのね、ジュンナ、これまずね、ここで猫舌ショールーム折り曲げてからだとやりやすいの。こういう分かった？この細い作業ができないのがバレちゃうんだよね、猫舌で。毎回。びっくりしたな今。3回ぐらいあったもんね。事件がね。渡り鳥よ、何の日が沈み、何の流れが遥か彼方の大陸にたどり着くわ。ごめんなさい、約束を守れずにあの夜の僕には雪がなかった。ごめんなさい、君は私すぎて。もうできるよ。それなかった僕さ。なんかまんまるまるまるさんになった。まんまるまるまるさんになった。まんまるまるまるさんでいいんだ。なんこういうこと？飲まずに。完成。ジュンナ、どうした？私完成した。なんか止まってる、ここのやつ。ほな見て。言うと思った。読まれてるスタッフさんに。これで完成って私が言うと思ったらしい。読まれてた。リグレートよ、見て何度されば夢の木。桜。何？どこに何をすんのよ。ミモザで。どうしよう。いつかのスター黄色。助けるもどうすんだ。ジュンナ、ここ折るんじゃないの？なんだよ、もう挫折してる。頑張ってね。よし。思うアナスターシャ。アナスターシャ。私たちの眩しい顔ね。ドローンで撮った眩しい顔ね。こうか。これでいいのか。そう。これに切り絵をつけるのね。電池がなくなっちゃうよ。忘れてた。すっかり。ごめんなさい。いや、あ。若すぎてごめんなかった。ミリアちゃんの髪色めっちゃ好きだって。綺麗だよね。本当に？今の色はなんていう色なんでしょうか？あんの？あるよ。なんかこのねえ、答えてよ。透明。何？どんな色でしょうかって言ったの。名前があるの？同じこと2回も聞いちゃって。ある。ミルクティーベージュ。正解。
正解でしょ。うん、わかんのよそれぐらい。すごい。シュレック？シュレッダー？シュレッダー？何？シュレックってあれだよ。私が乃木坂工事中でいじられてたからだ。ああ、髪色がシュレックみたいって。カツク言わねえぞ。緑だから。シュでも緑っぽい、ジュンのも緑っぽいはずなんだけど。純のオレンジ味あるよ。でも嘘？だいぶ上の方がね。抜けてきてるな。下の方がなんか。こんな感じ？ミモザってこんな感じ？私のサイリウムカラーだ。これはもうちょっと緑だな。ちょっと変えさせてください。これ。あら。これ。まあいいか。どっちでもいいや。さあ書いていこう。うん、あ、なんか右目にめっちゃ入った。これさ、あ、映った。すごい。これ何の曲？3期の曲だよねこれ。そうなの？3期生だって。3期の曲です。です。あ、鉛筆の方がいいかもだって。わかりました。鉛筆にさせていただきます。そういうことでした。むずいよねこの配色って。うん。そう思う？うん。本当に思ってる？うん。どうしたの？何色、何枚使うの？好きな色いっぱい使えないよ。でもピンクピンクピンクちゃんだったら今日もピンクピンクしか作っちゃダメだよ。ごめん揺らしちゃって。いやよしやるか。まだやってなかった？うん。何かわかる？ねえ、何？何？無する今のね。ごめん何も聞こえてなかった。私の声は今日何も聞こえてないの？どういうこと？あ、痛い。して喋んないといけないんだから。ごめんね。喋ってよ。分かった？前も怒ったの覚えてない？失敗喋んないって。2万人の方が見てくれてます。ありがとうございます。ありがとうございます。これ言った？ちょっと待って。何やばいじゃん今日ぼーっとしてるかもしれない。やばいね。何？じゃあこっちの耳かけるわもうミリアの声が聞こえるように。どうぞ。おう。なんなん？ジュナね賢いからね賢いことする。あ、そうなんだ。うん。どういうこと？賢いのジュナ。使おうかな。
ゆっくりと咲く花はいい曲ですよね、ミリアさん。はい、とってもいい曲ですね。めっちゃいいよねあれ。すごい。ミリアの声すごい聞こえるよね。本当？うん。褒められたもん、うん言ったっけそれ。聞いた。でもどうしよう、褒められたと思ってたけど褒められてなかったらどうしよう。わかる？その自分はさ、人に話す時にさ、ちょっとさやっぱ自分のことをよく話そうとしちゃうんじゃない、人間ってさ。ちょっと持っちゃうんでね。そう持ってたらどうしよそれはそれでいいよ。う。分かった、これ4期生？誰の歌だろう。あ、フィットチーネ。フィットチーネだって。可愛い曲だね。うん。なんかどういう感じやってたか全然思い出せないんだよね今。でもね、私も意外と久しぶりな気がするんだよね。割となんかいろいろあったじゃん最近。ちょっと困ったな。何どうしたの？何も透けない。ちょっとノリでやるか。うん。2期生ライブのやつの話する。うん。しよう。見てくれました皆さん。3月7日に代々木第一体育館でやるはずだったんですけれども、あ、え、ミリアン、私これ失敗したやつだよね。でも惜しかったよね本当に。よく頑張りました。あ、これ動画止まってます？上手が可愛い。どうでした？いや、うまくできてよかったです。フリーズですよねやっぱ。もう一回。ポリーズ始めよね。私がなんかフリーズしてるんだけど。ミリアンのフリーズを見てもらうという回でした。ありがとうございます。むずい。だってさ、何年ぶりあれ。見てない方は今そのフリーズしてたと思うんですけれども、あ、いけんじゃないこれ。あ、いけるいけるいける。あ失敗したの流さんでいいわ。でもね、難しいよねこれ。おかえり。上手が可愛い。どうでした？いや、うまくできてよかったです。あれ、そういう。最近さ、男前キャラだったからさ。いや、そう。うちさっきやったし、そういう強いの。確かに。なんて。にゃんにゃんじゅんなん。じゅんにゃん。はい、いきますよ。それでは、じゅんなのセリフまで。3、2、1。にゃんにゃん、じゅんなだにゃん。やばくない？面白いあれ。面白い？うん。あ、でもファンの人はなんだかふーって言ってくれて。お、よかったじゃん。じゃあそれだけでも助かってるね。うん。助かった。救われた今の。うん。
まああんな感じでね、いろいろやったんだよね。歌も何曲か歌ったんだよね。歌ったね。あとアナスターシャの MV の解禁もそこでして、流してくれるかなと思って今流してくれてる。したんだけど。アナスターシャ。アナスターシャ。アナスターシャいいよね。いい曲。考察みんな知ってる？考察盛り上がってるらしいね。で教えて、じゃあみんなの考察ちょっと。でもさ、純奈たちもさ、シーンは知らなくない？でもさ、分かるじゃん、私たち見たらなんか。まあそうか。まあ言ってたしね、シュートが。みんな見して考察。じゃあ今日ちょっとだけ教えますね。ちょっとだけね。そう最初はミオナのバレッタ。正解。あれはミオナが一人で選抜に入った時のことを表しております。あのミオナの手がさ、ちょっと寒そうなのもよくない？わかる。寒かったよね、あの日。寒かったね。風がさ、とんでもなくてさ。愛すことのその重さ、背負えなかった僕さ。そうてか最初の私とことことあやねとかがなんか積み木ですごい遊んで微笑んでるシーンの一瞬に5個椅子映ってるんだけど、それは今までの2期生の子たちの椅子です。卒業生とかも含め。エモいよね。エモいよね。あとはねえ、そう純奈の紐をするやつさ、いや、あれわかんない。説明してあげたら。いや意外と分かってないと思うよ。みんな聞いてきてるもん。何あれ？紐結ぶやつ、あれ私を置い旗のやつてきたやつじゃないの？旗も？何？私置いてきたやつ？私をさ研究生のやった時にさ、転んで置いてったじゃん。あれも似て、なんかそういう描写があってみたいな言ってなかった？それ違う？シーンね。そう紐の意味ってもう全部言いな。紐の意味は何？旗だよね。でもそのさ、紐のやつさ、紐のやつ、そう布ね、じゃあなんか結びつけてる布のやつさ、ちゃんと明確なものはシュートに言われてないんだよね。結べって言われてたの？そう、ただ一回行こうとしてさ、振り返ってもう一回戻るじゃないですか、 MV で。なんかあれがその研究生の時の MV のミリアと2人のやつ、ペアのやつね。でミリアが転んだんだっけ、あれ。転んで置いてこうとするんだけど、ひどいね。そう、でもなんかやっぱり置いてけないっつってさ、戻るのね。優しいね。そうで、あの顔というか、あの演技が監督、伊藤修斗監督がめっちゃ好きで、そう気に入ってて、そっからなんかもう純奈は絶対芝居できるみたいなずっと言ってたんだけど、ほらねみたいな最近すごい言われたんだけどそれをね、もう一回やりたかったらしい、どうしても。うまいもんね。これシュート今日見てるかな、ショールーム。いや絶対見てないよ。見て絶対見てない。忙しいもんね。見てないか。あとは考察楽しいよね。
でもさ純奈たちもさ 100% 正解なのかとかは分かんないんだよね。なんか聞いたものもあるけど、その全部が全部ちゃんと聞いたわけじゃないから、そんなね答え合わせっていう答え合わせはできないの。だからねみんなが聞いてくれても答えられないものがあるんだよね。絶対答えられます。答えられんの？答えられます。純奈だけ答えられないの？あやねちゃんのソロシーンは飛行機？あのさ、個々のソロシーンに特に意味はないよね、絶対。ないの？だから純奈の布も別にないと思うんだよね。そう、みんな多分考察ちょっとしすぎかも。みんなね穴番からね結構深読みしたがりなのよ。ああ、なるほど。ソロシーン、みんなのソロシーンは本当にあれみんな各々のただの個人演技だから、こうシュート監督があれしてこうしてってこうなんか本当にもうミリアのそのまんまやってみたいなのをやってるだけだから、そこにあんま深い意味はないです。そうだから多分純奈の布のやつそんなないと思うんだよね。ただシュートが、こう行こうとしてこう見て、やっぱいけないっていうあれを見たかっただけな気がするんだけど、どう？あれだけね。確かに。いやそう考える。どうなの？確かに。わかんない。それでめっちゃ意味あったら申し訳ないくない？でも教えてほしいね。じゃあ一旦全部。でも本当ソロシーンは何もないですよ。でもあの人なんか言わないだけかもね。それが素敵と思う。なんか言わないで自分で勝手にさエモい気持ちになって教えてくれないのとかありそう。ちょっとずるいそれ。もう貼ります。ね、言われたくないかな。何か泣いてたの。言ってしまえ。監督がね、コトゥがさ2期生ライブの時にお話ししてたよね。なんかひな子が泣き始めてみたいな。なんか MV の時にラストの方で一人ずつさダンスシーンの後にこう一人ずつの顔のカットがあったの皆さん分かりますか？あれのシーンの時にこう順番にじゃあ誰々からやるよとか言って、ひな子がもう半分ぐらい泣いてて、でそれを見て撮り終わった後に琴子が泣き始めて、でそれでなんか伝染してみんな結構ね泣いてたんだよね。たら全部とりあえず終わって「お疲れ様でしたパチパチパチ」って終わってパッて見たら監督伊藤修斗監督がもう男泣きしてたんだよね。うちらに見せないように。そうジェンナたちに絶対見えないようになんか泣いててめっちゃ可愛くて可愛かったね。泣いてるとか言ってねみんな、そういうとこあるからな。可愛かったね。また泣いてたよね。しかも一回泣き止んで、じゃあ集合写真撮ろうかって言ってまだ泣いてたよね。泣いてたよね。見てる？見てるって。本当に？本当に？見てるって。それみんなの協力のもとの。シュート監督があるわって言ってるって。あんの？教えて。じゃあそれみんなにさ連絡してほしいな。教えてよ。スタッフさんにぜひ一人ずつ送っていただければ、私たちもう一回泣くんで。MV がさできた時にさ、純奈とミリアとあやねとひな子とみおなが一緒にいたんだよね。でみんなで「MV 来たよ」みたいになってさ、見てさみんなうるうるしてさ、そういやこれおのおの一人で見ようってなってさ、解散して、みんなお風呂入ってみたりとかね。泣いたよねそれで。泣いたね。猫。なんか聞きたいんだけどその考察。知りたい。あ、シュートのツイッターあるわ。
あんのごめんごめんね。本当だ。でも説明しないんだよね。考察ってやっぱ説明しない方がなんか綺麗だもんね。自分たちだけにこっそり教えてほしい。なんか泣きたいんです。うん。案がもう思い浮かばない。でもさ、確かにまいちゅんなんかラジカセみたいなの持ってるよね。うん。あれは何？元カノ持ってたやつ？昔から。あ、昔とかないかまいちゅん。なんかあれさ、ラジオって言ってなかった？誰かがラジオ。だからラジオ合ってるかな。じゃああんのか。確かに。そしたら一人ずつそりゃあるか。私と純奈はあれだよね。あのペアはさ研究生のやつだよね。そうそう、絶対そう。3分28秒で全員が一緒になるんだって。へえ、それさ、なんかミオナがさ、グループの連絡先に送ってこなかった？ 2 期生の。そうだっけ？うん。ちょっと忘れちゃってた。でもわかんない。多分そうだったよ。ダンスに日常が混ざってるのはね、多分みんなそれ考えすぎだと思う。混ざってないよ。うん。ダンスは本当に関係ないよ、何も。もう考察に入れない方がいい。振付師の方全然違う方だし。そうだね。初めましての方だったんですよ。乃木坂があんまりライブシーンとか全体違うよ。それはどっちも振付師別々だよね。うん、まずライブシーンと日常の振付師も違うし、うん、その2つの振付師さんじゃないもんね。うんうん。ブランコっぽいところもあったって。そうなの？逆にあったっけ？私たちが分かってないよね。てかうちらちゃんともうフル入れてるけど、ライブシーンとか言いたいところは分かるけど。そう、どこ？ここじゃない？移動するとこ後ろに。これ？それすごいよ。そしたらファンの人すごいよ、なんか。あやねちゃんがユリの帽子持ってる。そうだよ。そうそれはそう。あとなんだっけ、ネックレスだっけ、なんだっけ、かりんのなんかも松明みたいな。松明みたいなのことこが持ってる。レナチの本がブランコ。どういうこと？やっぱブランコで持ってるものも全員持ってるよね。全員じゃないけど。私持ってないかな。うちらは研究生の時の MV のリュック背負ってんだよね。うん。振り付けの件ちょっと知りたいな。絶対違うって。ライブシーンはわかる。日常はどこ？言ってもわかんない。コメントであれするのは難しいか。なんか汚いからやめた。なんか日常どこだ？わかった。
違うか。ここ？これってこと？日常の最初の。どこ？わかんないよ。どこ？それ？そこ？あ、それなら多分違うと思う。それなら多分違うと思う。日常はこうだよね。うん。しかもアナスターシャはこうだし。うん。勇気がなかった勇気がなかったってなんだっけ。あ、ここか。あ、ここが日常ってこと？いや、それはもう想像力よ。そこか、最初じゃなくてね。なるほどね。それちょっと考えすぎなんじゃない？いや、わかんない、知らないけど、いや、わかんない。そのライブシーンを仮に入ってたらわかるけど、日常はわかんなすぎない？意味わかんなくない？わかんない。で、ブランコは？あ、確かにブランコはどこ？あ、そう、コメントが止まってる。止まっても意味ないし。そうだよ。この振り付けダメ。もう覚える方の声が頭の中に入ってきちゃう。どれ？開けて下ろす。シュートのさ、あれ見たいね。ツイッター。最初ミオの初期の髪型だよねって。多分それも考えてないと思う。ミオさんはそれ本当に関係ないと思迷ってたもんね。何にしようとか言って。う。うん。あ、MV だ。じゃあ分かる範囲で叫んで。なんだっけ？あ、そんなの？岬の先をミオだーって叫んでます。ゆっくりとこれランゼはどこって叫んでる。私しか聞いてなかったこのシーン。そのコンテナに何を乗せるのか、夢はどこへ向かうのだろう。こどこじゃない、どこだよ。旋回してるたった一羽の渡り鳥よ。何度日が沈み何度登れば遥か彼方の大陸にたどり着
が入ってるなんてことある？ない。あ、なんかもう戻っちゃった。すいません。これはあれだよね、選抜入った順番っていうか、その昇格した順番というか。エモエモのエモい。あー、ここ感動だよね。ここね。ここが3分28ってことね。すごいね。あ、ね、ここみんなここ見てて。で、ここさ、ひなこが休むじゃんで、みんな助けに行くときに、私もうすごい大声で「ひなこ!」って叫んでんのね、この時でもみんな荷物、ひなこの荷物持ってて、私持てなくて「ひなこ!」って言いながらジュンナの荷物持ってんだよね。そう、ジュンナの荷物ずっと持ってる。いいね。ごめんアナスターシャ、約束を守れずに、あの夜の僕には勇気がなかった。ごめんアナスターシャ、君はまだバカすぎて止められなかった。愛すことのその重さ背負えなかった僕さ。このさ、背負えなかったの「た」の音がじゅんさ、自分のキー的にさ、一番響く音だからさ、気持ちいいんだよね、歌って。それ前も言ってたよ。やば、マジ、すごい歌っちゃうもん、お風呂で。ねえなかったが、たが一番伸びるのぶってじゃさ、パチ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 。ことこだけ歯出して笑ってんのいいよね。いいよね。私たち今日終わんないよこれ。マジ？私たちこれ多分今日もぐタイムとかもないんじゃない？これもう今あったもぐタイムあったよかったね。皆さんお気づきかと思いますが、私たちの椅子の距離普通ではありません。そうなんですか？多分普通よりだいぶくっついてる。シュートさん、素敵な水ありがとうございます。本当ですよね。本当ですよ。ありがとうございます。本当ありがとうございます。本当に絶大な信頼と。たどり着くわ。あの夜の僕にはへったくそのポーズ今お送りさせていただいた。何？見てて。
かわいい。じゃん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 。ちなちなつってるちな。付き合って。こんな下手くそだったっけね、うちら。今この手にはリグレートよ。ここ誰が歌ってるっけ？私。あのさ、その2期生ライブのために、秋元先生が書いてくださったね「ゆっくりと咲く花」って曲もあるじゃないですか。あれももったいないよね、あれだけだと。どういうこと？あのとこでしか披露してないじゃない。もっといろんなとこでってこと？そうそうそう確かそう。いい曲。にいい曲だよね、本当にいい曲。あれのサビっぽいところの一番上の音もすごい歌いやすい？当たるんだよね。いいやん。音源化ね、そうだよね。流してもらえませんかって、多分ね音源はないんですよ。残念。多分ねジュンナたちしか持ってないよね、きっと。仮歌みたいな。背負えなかった僕さ。でも私これ終わる？終わらない？もしかしてこれ今日。だから表面だけ完成させならこ表ここだけ。そうしよ分かった。かわいいね。終わりそう終わらなそうです。本日どうしましょう。で一回やめてみて、その一回やめんの？なんで？いやなんかほら私たちだってカメラをこうやって見て喋ってないもん今日。確かにね。じゃあ代わり番号にしない？やだやだ、自分だと喋りたい。うわ
ーじゃないよ、ちゃんと。ねえねえ、何？ここで来たから、なんでジュノまだいい？見て、ジュノまだいい。このジュンナは先に着る系女子。あ、そういう女子ね。いるじゃん。いるいる、そういう女子いるよね。ミリア、そっちで見りゃいいじゃん。ごめん。じゃあなんか新しい機能？ああ、初見とかね。それは初めて今コメントしましたっていう人がつくってこと？うん、ビギナー？初心者ってこと？そうかもね。コメントに初見とかさ、ビギナーとかついてんだよね。すごいね。そういう機能もあるの。最近できたんだって。今何時なの？あと1時間ぐらいだよ。いけるわ。いけんの？これずっとやんの？私はさっと。分かった。またさ。でも変わったらしいよ。そうなの？可愛かったのにね。パッパ。次なんだっけ？ミリア飽きてんのって。飽きてる。飽きてた。飽きてた。飽きた？じゃあもうやめよっか。ジュナ飽きた？いや、まだいける。いや、それなりでしょ？まだちょっと張ってないから、完成形がねまだ見えない。今の声ひなこだね。聞こえてた？私の声聞こえてた？今彼女は1時間頑張ろうというカンペに対しての絵です。